頭さん。お待たせ。待った？あ、いえ、全然待ってません。どれどれ？よかった！ちゃんとなさいね！計画立てておいて正解だったね。あれ、早々に私、ディスられました？ディスられましたよね。さて、早速だけど今日の予定を発表するよ。題して、日頭イサナを着飾ろうの会。明日、イリド君の家に遊びに行くんでしょ？はい。日頭さんが今日みたいなダサい服で恥をかかないように、私たちが何とかしてあげようと思って。可愛いお洋服、一緒に探しに行こう。イリド君に可愛いって思われたら嬉しいでしょ？まあ、確かに。でも今日はそんなにお金を持ってきてないですよ。大丈夫。今回の予算は私と若月さんで出すから。そんなお金を出してもらうわけには。いいからいいから。ただその代わりに一つだけ条件を飲んでもらうけど。条件って？私たちが勧めた服を文句一つなく着ること。これ着るんですか？そう、私のセレクト。黙って着てみて。でも、私が着ちゃダメなやつですこれ。文句一つなく着ること。赤月さん、東田さんを着せ替え人形にして遊ぼうとしてるでしょ。ぬふふ、バレた？あの着たんですけど。どれどれ。のお色気枠みたいです。えろ！てかその胸何カップ？Gカップですけど。 Gカップ！ Gテイ！うわー！ いきなり触らないでください。胸ってあんなに揺れるんだね。だね。さ、じゃんじゃん行くよ。東さん、この服一時期ネットでよく見かけたやつです。えろ！露出は控えめなんですが、なんだか窮屈です。えろ！これは難題だね。何を着せてもえろくなっちゃうね。もう今まで通りの服でいいです。私のような陰キャは出しゃばったことしちゃダメなんです。いや、その服は絶対アウト。